日はようこそお越しくださいました。皆様、今一度大きな拍手でお迎えください。中尾さん、じゃあこちらの方にお越しください。ありがとうございます。ということで早速ですけれども、まずはですね、本日お越しくださいました皆様にお一方ずつご挨拶をいただければと思います。私の方からお一人ずつ改めてご紹介させていただきます。まずはじめに本作の主演、南洋裁店の店主一栄役を演じられました中谷美紀さんです。皆さんこんばんは。神戸を舞台に頑固にただひたすらに洋服を作り続ける、南一栄という役を演じました中谷美紀です。この作品は三島由紀子監督をはじめ、スタッフの皆様、そしてキャストの皆様の愛情で作られた作品です。わずか16日間の撮影期間の中に本当に凝縮されたエッセンスがたくさん詰まった作品です。ぜひ楽しんでご覧ください。ありがとうございます。続きまして、神戸のデパート営業マン藤井役を演じられました三浦貴大さんです。藤井役を演じました三浦貴大です。今日はこんなにたくさんの方に、見ていただけるのが本当に、嬉しいです。今日は楽しんでいってください。ありがとうございます。続きまして、一栄の友人、牧葵役、片桐はいりさんです。こんばんは。一栄の友人ということで、ちょっと唯一ちょっと頑固な一栄さんのちょっと心の安らぎのような一瞬を演じてみました。ぜひ楽しんでみてください。よろしくお願いします。ありがとうございます。続きまして、藤井の妹役、黒木春さんです。黒木春です。素敵なお兄さんをモテた映画で、映画自体も本当に素敵な映画なので、やっと皆さんに見てもらえるんだなと思ってすごく嬉しいです。よろしくお願いします。続きまして、高校生雪役、杉咲花さんです。皆さんこんにちは、雪役の杉咲花です。三島さんの作品に出演することができてすごく幸せです。今日はありがとうございます。楽しんでいってください。ありがとうございます。一栄の高校時代の元担任、泉先生役、中尾美恵さんです。こんばんは。私なんか映画久しぶりなのかな、こんななんか晴れやかなところに来たの久しぶりなので緊張しております。ちょっと一足先に私拝見させていただきましたけど、とってもなんか今のざわざわした都会とは違うひとときが味わえるんじゃないかと思って、とても面白い映画です。どうぞ皆さんも堪能していただきたいと思います。どうぞごゆっくりご覧ください。ありがとうございます。そしてベテランのテイラー橋本役、イブ・マサトウさんです。こんばんは、イブ・マサトウです。寒い中ようこそお越しいただきました。仕立て屋の役です。ミシンも足踏みで大変でしたが、映画をご覧になると、まあ、分かるんですけどカットされました。で、一応その努力だけはしたということを皆様にお伝えして、私の挨拶に返させていただきます。ありがとうございます。そして本作を手掛けられました三島由紀子監督です。こんばんは、監督の三島由紀子です。まずはイブさんカットしてごめんなさい。私自身すごく大切に作ってきた映画が、こうしてこのキャストの皆さんとスタッフも何人か一緒に今日の日を迎えられて、こうして皆さんに見ていただける日が来て本当に嬉しく思います。今日は楽しんでいってください。よろしくお願いします。
ありがとうございます。それで